やばい、進化する。なんかかっけえな、おい。ミーはポケモンじゃないな。確かにね、ポケモンみたいだけど、ポケモンじゃないんだよね。ややこしいな、おい。黙って入れ、クソネズミ。ピカチュウめちゃめちゃ強制的に入れられようとしてる。このサトシに出会ってたらピカチュウどうなってたんだろうね。なんかすごいグレてた感じするか。人間くん。めちゃくちゃ怖えな、おい。相当怖えよ、人間くんって。人間バースポケモン戦いになっちゃうよ、それは。そして多分人間負けるわ。あの世界だと多分。吉田さゆり、私のピカチュウどうかしら、レベル上げ大変だったのよ。めちゃくちゃ強そうだな、おい、これ。レベル100は確実に超えてんぞ、これ。もうレベル1000ぐらいいっちゃってんじゃん、これもう。思いのほかリアルなやつが出てきた。めちゃくちゃリアルすぎるだろ、おい。もうリスじゃん、ただの。能力は一体何だろうね。噛みつくとかかな。吉田さゆり、どう？私のポケモンと勝負してみない？絶対勝てねえわ、これ。もう絶対勝てねえよ、このポケモン。ピカチュウムキムキすぎだろ、これ。なんだよ、これ。ピカチュウか、何、最初見たとき、なんだ、このポケモンはと思ったもん。なんか岩タイプの、岩アクか何かかなと思ったら、ピカチュウか、よく見たら。もう絶対勝てねえよ、カチカチすぎだよ、マジ。もう10万ボルトじゃなくて、100万ボルトぐらい来るわ、これ。充電中。かわいいな、おい。いやーすみません、最近年のせいかセリフ覚えれなくて。年って、いや何歳っていうか、ピカチュウピカチュウしか言わなくない。そのピカチュウのセリフでさえ間違っちゃうの、どういうこと。作画崩壊。いや崩壊しすぎだから。もう逆になっちゃってるよ、これ。もうなんか、アプリであったよね、こういうの。なんか顔が逆になるみたいな。さあ始めようか、ジバニャン。おいなんだこれ、別アニメになっちゃってんぞ、おい。ピカチュウとジバニャン、そんな経営の中だったのか、一体。いつからあいつらは喧嘩し始めたんだ。俺のアボをしごいてください。露骨な下ネタ。露骨な下ネタじゃん、もう。もう、ど下ネタじゃねえかよ、それ。大きいと、ここに3つのアイドルがおるじゃろ。ください。ください。1つください、俺に。彼女いたことがないんで、欲しいです。私カロス地方にいた時よくサトシの子供を作っていたの。おいおい、何してんだよ。いつの間にやってたんだよ。てか、夢かなってよかったな。おや、たまたまの様子が。いや、怖えよ。怖すぎるわ。なんだこのたまたま。恐怖でしかないわ。進化したらどうなんだよ、これ。より一層怖くなりそうなんだけども。心霊映像だよ、これ。ライバル店にこいつらを派遣する。完璧ライバル店で店潰れるでしょ、これもう。おい、ピカチュウ久しぶりだな。元気してたか。いや、絶対これピカチュウじゃないでしょ、これ。怖すぎでしょ、これ。もうなんだよ、これ。もう不気味すぎるでしょ。なんだこいつ。もう怖えや、もうこういうなんかありそうだよね。なんか、ピカチュウのふりをしたなんか、妖怪、宇宙人みたいな。これワンチャンさ、ピカチュウの皮を被った宇宙人でしょ、これ。こんないい天気に誰もいない外でタキションできるなんて爽快感マックスね。てんてんてん。何してんだ、ちょっと。セレナ引いちゃってんじゃん、もう。俺的には別にいいんだけどね。うん。俺的にはありだけど、俺的にはむしろ喜んで見ちゃうけど。野生のラッタが現れた。いや、怖すぎだから、マジで。怖えよ、こんなん出てきたら。もう怖、もう恐怖映像だよ、もう。もう確率に人間やる気だよ、こいつ。目が合ったので、ポケモンバトル7連戦スタート。いやいや、無理。きつい。もうほんときついから。もう7連戦とか勝ち目ねえじゃん。しかもこいつらめっちゃ強かったらもう終わりだしさ。めっちゃニヤついてるし、もうこんなん勝てる気しねえわ、マジもう。